やっぱり賛成化は楽しくないといけない、ね、活動する上でネガティブな話であったりいろいろ入ってきますよ。アンチさんであったりですね、誹謗中傷たくさん来ています。でもね、我々賛成とはそんなもの関係ないんです。屁でもないんです。なぜか、もっと大きなところで皆さん通じ合ってるからです。私はですね、鳥取県の山間部で育ちました。朝起きたら鶏の卵が庭に散らばっていて、それを拾い上げて割って卵かけご飯を食べるという、そういった自然豊かなところで環境、自然豊かな環境で育ってきました。今42歳です。東京に出てきました。何を間違ってか、政治家を目指そうと、ね、たった1年、2年前ぐらいですか、国家公務員独立行政法人で働いてた15年間を閉じて民間企業に転職しました。そこで政治活動を始めました。なぜか今の自民党さん、公明党さんに自分の思いを託すことができなかったから、できなかったんです。僕が特に問題意識を持っているもの、それは日本の自らと人の多さ。これ公表されている数字だけで、令和4年たった1年間365日の間に2万1881名の方が自らの人という悲しい決断をしています。高校生以下に限っては514名、未来あるはずの子供たちが自らの人という、なぜこんな悲しい決断をするのか考えてください。今まで自民党さん、公明党さん、その他多くの政党さん、確かに歴史をつないでくれたかもしれない。でもそのつないできてくれた結果が現状、今の状況なんです。ここに目を背けちゃダメなんです。だったら自分は立ち上がるって決めたんです、2年前に。そして神谷総平さんの YouTube を見て、この政党なら自分の思いを託すことができる、だから立ち上がりたい。愚直ですよね。もうやるって決めたらやるんですよ。いろいろな誹謗中傷を受けようが、党内でいろいろな意見を言われようが関係ないんです。自分がやると決めたんですから、ね。そうなんです。やると決めたからにも邁進し突き進むしかない。そしてこの政党のすごいところは、特定の資金団体や宗教団体がバックにはついていない、これ事実ですから。そして参政党のバックについているのは国民の皆さんの自由な意思、皆さんが日本をより良くしていきたい、日本の伝統文化、そして国土を後世に託したい、子供の世代、孫の世代にきちんとバトンを託したい、その思いで活動してるんです。今日オレンジ色のジャンパーや帽子や T シャツを着ているメンバー全員がボランティアで活動してるんです。他の政党さんはどうですか、アルバイト代を払ってるかもしれないですよね。でも参政党は思いでつながってるんです。自分の足で立ち上がり、そして自分の思いを言葉で発信し、言葉で発信することができないなら SNS できちんと自分の主張をしていく、そういった仲間たちで集まってます。我々参政党は3本の重点施策、子どもの教育、食と健康、環境保全、国守り、この3つを本気で考えてます。なかなか5分という短い時間ではですね、お伝えすることはできないので、参政党という政党があることをまずは知ってください。